2019年春待ちに待った新型スープラがいよいよ国内で発売となる。80スープラから待つこと実に17年、5代目となるスープラの復活だ。新型の最強モデルは直列6気筒エンジンに FR という基本コンポーネンツを継承。80スープラを彷彿させるボリューム感あるボディラインといい、見るからにスポーツカーらしいスタイリングに期待値は高まるばかりだ。というわけで発売まで待ちきれないという方のために、限りなく量産車に近いプロトタイプを富士スピードウェイで根掘り葉掘りチェック。インプレッションを担当するのはスープラとは深い縁のあるグッジョブ。この車をこう自分の車にしたいなと思い描くときにちょっと参考にしてもらえればいいと思います。最高の車でした。